テストに入ってなかったら僕多分遊び回ってますテストのメンバーは、とにかく熱いからこそなんかぶつかり合ってなんか喧嘩とかして議論進まんかったりとか、議論進まんくって支援地の人にこの人たち何してんやろみたいな思われてるかもしれないけど、支援地の人のことを思ってなんかそういう風にみんな熱くなって一生懸命なんか行動したりとかして、そういう風な様子とかをスタツアーの人とかもうなんか見れたのかなっていう風に思って、そういう風なのが良かったなと思って、スタツアーの人とかもフェストでいろいろ学ばせてもらったとか。私にとって国際協力とは協力です。手段です。模索です。知ることです。相互交流です。お互いの成長。常に学び続けるべきやと思う。